い。こう合わせて帰るのね。裏の期間だけ使って削る方が大変。そうですね。で、ベストショット近くね。そう。いつもは向こうから並んでくるのに、そう並んでくるのに、今日並んでくなかった。将来が楽しみです。こっから来てた。ごめん。あ、終わったらいい。全然大丈夫。いいですよ。もちろん。お母さんの名前とかを覚えられないけど、眺めます。これ持ってる？あげる。いいよ。あげる。
スカーフつけてます。つけてね。地味だったらベッドつけてるかな。キーパーさん撮ってるじゃない。本当希望のね。じゃあ何持ってんの？パイロットさんは外してるな。今の時点で外してるのかじゃあ。かもう上がる時点で外してるのかもね。ウォークダウンの時だけつけてて。暑うっとしいって。まあね。かも。儀礼的なもんですか。変わる。曲の香りね。スカーフ外してますね。そうね。向こうへ出ちゃうから気がする手を振らないとそう振られたら振り返すみたいなすぐは出ていかないね。こっちまで来てたんだね。いい。そこ？よかったね。お疲れ様です。おはようございます。
いいでしょみんなかっこいいんですけど、一番年下ってる。